どうぞ。チェインライトニングです。光を見るとくしゃみが出ちゃう方いらっしゃいますよね。あれは光くしゃみ反射という現象なんだそうです。遺伝的なものであり、また室内灯でも反応する方、強い光にだけ反応する方など、人によって強弱も異なるそうで、日本人では約 25% の方がこの反射を持つんだそうです。この現象は人だけでなく猫も持っているそうで、光の刺激によって鼻汁が分泌されるからという説が有力なんだそうですよ。それではありがとうございました。